大きいところがございます。ご注意ください。博多から乗り換えのご案内をいたします。特急ソニック3号大分行きは7時ちょうど2番乗り場。福岡豊線普通列車笹刈行きは7時10分8番乗り場。直方経由普通列車盛岡行きは7時26分8番乗り場です。新幹線お乗り換えのお客様は階段下の通路から新幹線乗り換え改札口へ、地下鉄線をご利用のお客様は一旦改札口を出られて地下鉄乗り場へお越しください。ご乗車ありがとうございます。まもなく博多に着きます。乗り口は右側です。1番乗り場に着きます。自薬道と足元にご注意ください。本日博多駅には約3分遅れて到着いたします。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。ただいま信号停止でございます。
客様にご案内いたします。恐れ入ります。ただいまから車両の安全確認を行います。発車までもうしばらくお待ちください。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。繰り返しお客様にお詫びいたします。ただいま車両の安全確認を行っております。恐れ入りますが、発車までもうしばらくお待ちください。博多駅でお降りのお客様、到着までもうしばらくお待ちください。ただいま車両の安全確認が終了しましたので、運転を再開いたします。列車が動きますのでご注意ください。ただいま車両の安全確認を行ったために列車遅れて発車をしております。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。特に異常はございませんでしたので、今後の運転には問題ございません。ご安心ください。大変お待たせをいたしました。ご乗車ありがとうございます。まもなく博多に着きます。降り口は右側です。1番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。特急ソニック3号大分駅ご利用のお客様、向かい側2番乗り場からすぐの連絡となります。この列車からの接続のお客様を待ち合わせております。ご利用のお客様、向かい側停車中の列車をご利用ください。福岡豊か線普通列車笹刈駅も8番乗り場からすぐの連絡です。お乗り換えのお客様、8番乗り場へお越しください。次の博多駅には本日車両安全確認のため約8分遅れて到着をいたします。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。また、先ほどの緊急停止の際、お怪我とされたお客様いらっしゃいましたら、恐れ入りますが、駅降りの際に駅係員までご申告をお願いいたします。